今日はワックスのアレンジ力とジェルのキープ力を両立させた商品の紹介です。まずはレイヤー感を強調したタップバングスタイルです。まず2本指でたっぷりジェルワックスを手のひらに取り、よく伸ばします。髪の根元から手ぐしを通すようにバックからサイド、トップへとつけていきます。前髪を指の間で挟み、後方へなでつけていきます。最後にランダムなパーマ風の動きをつけたら完成です。次に空気感のあるカーブバングスタイルです。シャンプー後のタオルドライをする時のように素早く髪全体になじませます。両手で髪を握り込むようにしてなじませ、ボリュームを出していきます。最後に前髪の毛先をつまんで軽くねじり、内側へ方向づけて完成です。